アンダイン、やっぱかっこいいよな。悪い奴をぶっ飛ばしてくれるし、絶対負けないし、俺もし人間だったら怖くて毎晩おねしょしちゃうに。アンダインにぶっ飛ばされるよっつって、ははは。怖い。もうアンダインの不落がものすごいんだよな。来るのかな、アンダイン。怖いね。前にさ、学校で花を育てる授業があったんだけど、王様じゃないよ、ドリーマーさんがね、花を寄付してくれたんだ。ドリーマーさんは学校にも来て、みんなに責任とかの話をしてくれてさ。そんで思ったんだけど、アンダインが学校に来たら最高じゃん。きっと先生はみんなぶっ飛ばしてくれるぜ。いい？なんでそんなことさせたいの？で、パピルスはなんか言うかな、ここで。でも今どこにいる？水の流れで音がするぞ。トイレか。なわけあるか。あ、でも、アンダインは先生をぶっ飛ばしたりしないから。罪もない人に暴力を振るったりしないよな。そう思ってんの？あ、そうか。アンダインがかっこいいって言ってるのは、アンダインがその正義の味方みたいな感じで、もう人間は悪いものだって、その、刷り込まれてきた教育の上で言ってるからか。まあ、それを思うとアンダインはかっこいいかもね。お城が見えたな、これは。え？あ、出てきた。はい。え？どうした？うわ、なんか怖いよ。あ、また傘だ。借りようか。この段差高すぎて登れそうにないな。お前、アンダインに会いたいんだろ？傘を置いて俺の肩に乗っかれよ。え？え？いいの？引き上げてあげて。じゃあ先行っててくれ。俺のことは気にするなって。抜け道見つけるの得意だからさ。めっちゃいい子だけど、この子。まあでもこの子はここでいなくなってくれた方が僕的にもいいのか、カーチ的にも。人間なんだもんね。やっぱさ、まあ、難しいとこだよな。その、子供だから分かり合えるっていうこともあるだろうけど、その大人たちがダメって言ってることをさ、その悪いものって言ってるものを受け入れてくれるかな、子供ちゃんは。わー、セーブポイントがある。そして恐怖に駆られた人間たちは、我々モンスターに戦いを挑んだ。彼らは何の前触れもなく、攻めてくると我々を襲い、一人も見逃しはしなかった。人間からけしかけたのか。戦いの末期はもはや戦とも読める状況だった。団結した人間たちはあまりに強く、モンスターたちはあまりに非力だった。人間の魂は一つも奪うことなく、無数のモンスターたちが散りとかした。なんか、まあね、その、これはその、一面から見た物語だからさ、その人間側から見た物語は多分また別の形で書かれてんのかもしれないね。これはそのモンスターが紡いだ物語なので。だからその、全部が全部そのままじゃないのかなとも思うけど、でもなんか、やっぱり一方的だったのかな、モンスターと人間の戦いは。そんな感じはするよね。よし。さあ、こっからね、別撮りの、ふわふわカーチになります。まあね、多分、まあ、いろいろね、フラグは、立っているじゃん。アンダインとの。で、そろそろアンダイン出てくるんじゃないかなって思っているんですけど、いや、この、なに？ふぅ！え？また？いや、これ痛いて。あ、でもこれは、あれだな、なんか、避けられるな。
きの槍よりマシだわ。ああ、どっちだ、効果の下かな、わかんない。どっちでもいいんだよ、なかなかね。ゆっくり行けば進むでしょ。優しい優しい。あんり優しいよ、あんなに。どういうの？これでも結構迷路になってんじゃん。正解ルートあるの、これ。ここでもない。外れだ。優しくないかも、アンライン。うぅぅ、ほとんど出てない、これ。下から、あ、いたいたいた、あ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 ぶねぇ。ふっ、あ、待って、避け、おぉ、無理しちゃダメ、無理しちゃダメ、無理しちゃダメよ、ハバカーチ。ゆっくり進むんだ。あっ、うぅぅ、ゆっくり進んでもダメとは。ちょっと、えねえ、余裕って言うか、ねえ、ねえ、ねえ、定期と、ね、いけんじゃねこれとか言ってた人誰、言ってたクマ誰、うん、僕、うん、僕かも、うん、僕様だぜ、うん、僕かも、うぅ、あー、避けられないよ、あー、強いって、待って、これさ、ないもん、ないもん、避けられるところが、どうじゃ、どうじゃ、やだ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 、避けられないよ、避けられないよ、避けれたよ。あ、まだ続くの、狭くなっちゃった。待って、え、音楽やんだ。え、この先行けないよ。回復もできないっぽい。何をしても反応しない。え、もしかして戦闘始まるの？え？あ！え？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 何？こっちから聞こえたと思ったけどな。あれ？君はひょっとして落ちてきたの？怪我はない？大丈夫？立てる？ハマチって言うんだ。いい名前だね。僕の名前は。へぇ、何、誰の夢？水なんだ。ちょ、回復しとこう。じゃあ、バビコ食べようかな。これは何？ゴミの山？ゴミの山だ。見覚えのあるメーカーの名前がいくつもある。じゃあ人間界から流れてきた山ってこと？もうセーブできるぞ。やったー。時々ゴミも流れてきて、どこまでも深い滝壺の闇に消えていく。何の役にも立たないゴミのサイクルを延々と見ていたら、決意がみなぎってきた。ゴミエリア。いやー、アンダインとの戦闘、逃げる一方なんよなー。あの人話聞いてくれるのかなー、よちちできるのかなー、不安です、今から。錆びた自転車にそっと触れた。ホーンが悲しげな音を立てた。おぉ、これは何だい？ボロボロのデスクトップ PC だ。中は空っぽだ。クーラーボックスだ。メーカーの名前はない。まるで新品のようだ。中にはフリーズドライの宇宙食がいくつか入っている。はい。宇宙食って何？何？インフォメーション。21HP 回復。ペットの宇宙飛行士用の餌。ペット？ペットなのかい？ペットなの？はい。え、これもしかして、あ、二つ入ってんだ。アニメの DVD のケースだ。ケースの端には必死にかきむしったような爪痕がついている。開かなかったのかね。どこにでもあるバトルチュートリアル用のマネキンのようだ。いや、怒らないですけど。お互いの目をしばし見つめ合った。え？
はっはっは、俺と一戦交える気概もないか。俺は招きに取り付いている亡霊だ。俺のいとこもかつて招きに取り付いていた。そう、貴様が現れるまではない。え、貴様はいとこに話しかけた。いとこは楽しくおしゃべりができると喜んだ。だが貴様が放った言葉は、よくもあれほどまでに恐ろしいことを口にできたものだ。なんか言った？あまりの恐怖にいとこは招きを捨てて逃げ出した。覚悟しろ人間、貴様の魂もその肉体から追い出してやる。え、最初のマネキンちゃん？トンスカマネキン？え、なんかやったっけ？マネキンに話しかけた。会話は弾まなかった。誰も嬉しそうじゃない。弱い弱い弱い！え？なんか僕、え？あ、なんか、あ、なにこれ？あ、すごいいっぱい来る。うおーい！いたたた、このデクノボルムが、え？魔法攻撃を俺に当てるな。貴様、俺が魔法で言ったことを忘れろ。いいな。貴様同士そんなマジをいただく。あ、これを上に向けるんだ。そういうことか。多分そうでしょ。そういうことだと思うけど、いいのかな、そんなことして。貴様の魂を使ってマリアの外へ行く。暴走して動き始めたぞ。そしてお空の道の上位道の中に立ち。あ、でもそれ夢はマネキンっぽい、その夢なんだね。よいしょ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 。怒りが暴走して、なんでそんなに怒ってるの。そうすれば全てが俺のものになる。本当になるのかな。すごい、全然頭ないじゃん。ダイアログボックス中に綿を撒き散らしている。あ、それといとこの胸も話せ。え、な、そんな悪いことしました？ねえ、話しかけただけだよね。いとこの名前なんだっけ。名前すら忘れていらっしゃるの？それは本当にいとこなのかい？な、えい、かまわんかまわんかまわん。かまわん、かまわん、かまってほしいけど。待ってくれ。うわ、すごい当たった。大丈夫？これ僕は攻撃してないけどさ、あの、これ攻撃してることにならんの？大丈夫なの？哀れ哀れ哀れ。あ、やばい、避ける。あ、みんな当たらなかった。無駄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 。本当に無駄なのかい？やばいやばい、あ、一発当たった。おい貴様ら、デクノボーデクノボーめ、デクノボーだもんめ、俺に向かって撃つなと言ったはずだな。貴様らは全員首だ。このノルジが捨ててやる。へぇ、はっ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 は。マネキンどこ？魔法みたいる。一緒ちゃうかこれ。ほほー、あれ？あれ？あれ？マネキンどこ？もう一度だ。あ、やばい、あ、やばい、それは無理かも。やばい、アイスクリーム食べてから。アイスクリーム、マネキンラボはこの下手くそ。そんなこと言わないであげてよ。ちょ、これ誘導するのむずくない？ちょ、一発当てたか。うおぉ、あ、ナイス、大丈夫。ブティックの匂いがする。ブティックの匂い。マネキンラボファイナルアタック。嘘だろ、こいつらさっきのやつリポートは見たじゃん。もういい、もういい、もう知るか、仲間なんかいらねえよ。え、俺にはこのナイフがある。あ、危ない。ナイフ切れだ。でもそんなの関係ねえ、でもそんなの関係ねえ、でもそんなの関係ねえ。やあ、おっぱい。
イニシエのイニシエの曲だ。貴様は俺を倒せない、貴様は俺は貴様を倒せない、貴様はここでずっと俺と戦い続けるんだ、永久に永遠にいつまでもな。わはっ、しちゃったみたいだね。君の友達帰っちゃった、どうしよう、せっかく楽しそうにしてたのにね。ちょっと挨拶したかっただけなんだ。いや、ありがとう。じゃあもうお家に帰るね。もしよかったらついてきてもいいよ。別に来なくてもいいけど、きっと忙しいと思うし。いいの、気にしないで、行ってみただけだから。いや、行く行く。一応、追ってみよう。あ、セーブポイント助かる。あ、この道を上に行ったところに住んでるよ。来てもいいし、別に来なくてもいいけど。なんでそんな後ろ向きな。穏やかな静けさの中で決意がみなぎった。いや、でもね、気持ちは、わかるぜ。あのさ、なんか、人を誘いたいとき、誘いたいんだけど、まあ、迷惑になるかもしれない、まあ、時間ないかもしれない、遊びたくないかもしれないって思うからさ、その、逃げ道を作っておいて、まあ、相手のためにも自分の気持ちのためにもなるみたいな、そういうことをする気持ちはわかるからな。本当に来たんだ。ごめん。まさか本当に来るとは思ってなかったから、何にもないけどゆっくりしててね。いや、むしろありがとうね。助かったよ。何か音楽でもかける？別にかけなくてもいいけど。ブラウズでは音楽共有サイトのページが開かれている。おう。音楽共有サイト？それはテレビだよ。それで面白い番組を見るよ。時々ね。あ、お腹減ってる？じゃあおやつを用意するね。え、いいの？何くれるんだろう。はい、ゴーストサンドイッチだよ。え、食べる食べる。ゴーストサンドイッチを食べようとした。しかしすり抜けてしまった。は、ダメだね。ダメだねで終わり。美味しいご飯を食べた後は、床に寝転がるとゴミみたいな気分になれるよ。うちの実家ではみんないつもそうするの。君も一緒に、やる？じゃあやろうかな。じゃあ真似して。かわいい。動かない限りずっと寝たままでいるんだ。こんな風にね。だから、起き上がりたくなった時だから動いてね。そう、ゴミみたいな気分ってどんな気持ちかな？どうするんだろう、このままずっと放っておいたら。え？宇宙が見えてきた。はぁ、なにこれ。うわぁ、なんか怖いけどちょっと壮大。こんな気持ちで地面に寝転がってるの、いつも。すげぇ。宇宙ってでもちょっと怖いと思いません？僕結構宇宙に関して恐怖心みたいなのがあるわ。なんかさ、その宇宙ってさ、その無限に広がってるって言うじゃん。僕結構終わりのないものって怖いの。なんか結構せっかちだったりするからさ。なんかそのやりたいことがあった時に、じゃあ、あ、やろう、今やろうっていうタイプだから。なんかでも、なんかその終わらない、ずっと続くものって考えるとちょっと怖い。だからちょっと宇宙って怖い。楽しかったね。ありがとう。お礼を言われてしまった。これは何だい？あれだけゴロゴロした後はしばらく休んだ方がいい。CD だ。ラベル面にブルブルウェーブと書いてある。
タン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 。この絶妙なアンビエンス、全身がゾワゾワってなるよね。なるかい？グロスマスソング聞きたい。クリスマスソングじゃないの？絶妙な音楽してんだ。あ、この曲ね、歌詞を覚えたらまず一緒に歌っちゃうよ。しか言わない。待って、メロディーが全然頭に入ってこない。カモのせいだ。スイーツ即売会のチラシが引っかかってる。こっちの方が良かったかな。こっちの方がいいわ。はい、これもう終わり？え、じゃあお邪魔しました、ありがとう。隣は？鍵がかかってる。